皆さんこんばんは、リサです。今回はこのまつげ、まつげをポイントにしたメイクを紹介していきたいと思います。で、今回は普段あんまり使わないんですけど、赤も取り入れてトレンドの秋メイクをやっていこうと思います。今回は下地にリクエストでも多かったこちらのプレシャスミネラルマジカルエニクッションのラベンダーの新色も使っているので、ぜひそちらもチェックしていただけたらなと思います。今回使っていたこちらのマスカラなんですけど、ラッシュパームカールフィックスマスカラというマスカラになります。こちらはブラックとブラウンとプラムバーガンディという3色が発売になっています。で、今回は上下で実は色を分けていて、上がブラック、下はプラムバーガンディを使っています。すごい、なんといってもすごいカール力、あとボリュームもロングにもなるっていう結構万能なマスカラになってます。これで本当に海行ったんですけど全然落ちなくって、下地を使わなくってもがっつりカール力が続くので、すごい。フラットタイプとドームタイプのブラシ2種類になっているんですけど、ブラシが面白くって、今上になっている部分がフラットジェリーブラシで、今上にしたドーム型がジェリードームブラシというブラシになっています。最初にこの上のフラットで塗ってからドームで塗っていきます。ドーム型をつけることによってさらに本当にボリュームとロングが出るので、本当に最強のマスカラだなと思います。では早速メイクしていきます。メイクスタート。下地はエチュードハウスのプレシャスミネラルマジカルエニクッションのラベンダーを使用していきます。こちらのカラーを使うと肌に透明感が出ます。次にファンデーションはプレシャスミネラルエニクッションの CO2 番のカラーを使用していきます。こちらを顔の中心から外に向かってパッティングしていきます。ファンデーションの後にスポンジで余分な分を取ることで化粧持ちが良くなります。次にドローイングアイブロウペンシルの3番でいつもより平行で少し長めに眉毛を描いていきます。アイメイクはプレイ101ペンシルを使用していきます。はじめに42のカラーをアイホール全体にのせていきます。そしてエッジの部分をぼかすように指でぼかしていきます。下まぶたにはこちらの2色を使用していきます。黒目の中心から目尻に向かって22番のカラーをのせていきます。そして綿棒でぼかしていきます。そして先ほど使用した42番のカラーを今のせた部分に重ねていきます。そして先ほどと同じように綿棒でぼかしていきます。次にプレイ101ペンシルの8番のカラーで粘膜を埋めていきます。そしてピューラーでまつげをカールさせていきます。そしてマスカラはラッシュパームカールフィックスマスカラのブラックを使用していきます。2種類のブラシがついているちょっと変わったブラシになっています。今上になっているフラットな面から塗っていきます。塗り方はいつも通り手元から丁寧に塗っていきます。そして今上になっている側のドーム型のブラシで塗っていきます。こちらを塗ることでさらにロングとボリューム感が出ます。マスカラ下地なしでこれだけのカールキープ力があるマスカラはなかなか難易度で本当にすごいなと思います。そしてラッシュパームカールフィックスマスカラのプラムバーガンディのカラーで下まつげを塗っていきます。こちらも最初にフラット面から塗って次にドーム面で塗っていきます。こちらの1本塗りだけでもカラーにしっかり色がつきます。
先ほど使用したプレイ101、8番のカラーを目頭側にのせていきます。チークはプレイ101ペンシルの22番のカラーを使っていきます。あまりチークは強調したくないので、黒目の下から外側に向かって軽めにのせていきます。リップは Dear My Blooming リップトークの RD302 を使用していきます。こちらを唇の中央にのせて、指で外側に向かってぼかすようにのせていきます。割とマットっぽい仕上がりになるので、ツヤ感が好きな人はグロスを重ねてもいいかなと思います。これでメイクの完成です。皆さんいかがだったでしょうか。今回はアイライナーも使わなかったんですけど、本当にこのマスカラだけでね、こんなにも目力が出るというのはすごいなっていう感じがしました。ボリュームとロングとカールキープ力があるマスカラってそうそうないので、本当にいいマスカラに出会えたなっていう感じがしてます。ぜひ皆さんも試してみてください。最後まで見てくれてありがとうございました。ではまた次のビデオでお会いしましょう。バイバイ。